爆発的に上がって買い占めが発生。さらに東南アジアでも消費量が増加しています。こうした影響で日本では輸入牛肉の価格が高騰するミートショックが勃発。牛肉の奪い合いはすでに始まりつつあるのです。そんな中で肉不足解消の救世主になるのではと期待されている最新技術が、工場を案内していただけるとのことで、衣装チェンジ。しないっす。怒られるから。早速心臓部へ。すると見えてきたのは、うわー、ハッピーターンだ。そう、ここは皆さんご存知の大人気お菓子ハッピーターンの製造ラインなのですが、ハッピーターンが世界を救うわけではないんです。この後お菓子作りの技術を生かして作られ、将来食の危機を救うかもしれない画期的な食品が登場。めっちゃ美味しい。